ターマヤです。今日のレッスンは前回のレッスンの続きです。先々週はこの文型を習いましたね。これは何々です。それは何々ではありません。そしてあれは何々ですか？今回のレッスンは前回の続きということで、先々週習った文型を復習しながらこの新しい文型を習います。いいですか？今日勉強する文型はこれ、それ、あれは何ですか？そしてこれら、それら、あれらは何ですか？いいですか？ Ready なばかよ？ Let's start。 まずは今日使う単語の紹介からいきたいと思います。1番、ラジオ、ラジオ、ラジオ。ラジオというのは日本語と同じでラジオのことです。2番、サラミン、サラミン。サラミンというのは鏡のことです。これと同じです。サラミンです。3番、ウナン、ウナン、ウナン。ウナンというのは枕のことです。4番、コルティーナ、コルティーナ、コルティーナ。コルティーナというのはカーテンのことです。5番、テレビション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 。テレビションというのはテレビのことです。いいですか？テレビションです。で、最後、6番、プラト、プラト、プラト。プラトというのはお皿のことです。次は文作りに行きたいと思います。まずは疑問文のこれ、それ、あれは何ですか？とこれら、それら、あれらは何ですか？をフィリピン語に訳してみましょう。この文型に沿ってこの日本語の文をフィリピン語に直していきましょう。ano plus 指定語。ano plus 指定語。いいですか？anoというのは何のことです。で、指定語はこのこれ、それ、あれのことです。いいですか？とても簡単ですね。ano plus 指定語です。いいですか？はい、ではこの文を訳してみましょう。これは何ですか？これは何ですか？っていう文です。いいですか？まずはここにあのを書きます。あのというのは何のことです。いいですね。あのです。あの何です。で、この文はこれは何ですかっていう文になっているので、指定語はこれですね。これはフィリピン語で言うと糸です。いいですか？ですから私たちの文はこうなります。あの糸、あの糸、あの糸です。あの糸っていうのはこれは何ですかっていう意味です。簡単ですね。あのプラス指定語です。はい、では2番と3番一緒にやりましょう。2番、それは何ですか？それは何ですか？っていう文です。まずはあのを書きます。こちらにです。いいですか？こちらにもうあの何があるので、ここに置く、書く言葉を考えてみましょう。いいですか？それは何ですかっていう文なので、このそれをフィリピン語に直してみましょう。それっていうのはフィリピン語で言うと何ですか？はい、イヤンですね。ですからここに書くのはイヤンです。で、私たちの文はこうなります。あのイヤン、あのイヤン、あのイヤンです。あのイヤンっていうのは日本語で言うとそれは何ですかっていうことです。簡単ですね。はい、では3番目に行きます。この文をフィリピン語に直してみましょう。あれは何ですか？あれは何ですかっていう文です。これもとても簡単ですね。まずはここにあのを書きます。あのは何のことですね。はい。で、あれはフィリピン語に訳したらどうなりますか？これは糸、それはイヤン。あれは何ですか？もちろんあれっていうのはイオンのことですね。イオンです。ですからここにイオンを書きます。あのイオン、あのイオンになります。あのイオンっていうのはあれは何ですかっていうことです。いいですか？とて
ても簡単ですね。はい、次は複数形の疑問文を作りたいと思います。この文型に沿って疑問文を作りましょう。ang, mga, plus stego。いいですか？ang, mga, plus stego です。いいですか？はい、では例文1に行きたいと思います。この日本語の文のフィリピン語に直してみましょう。これらは何ですか？これらは何ですか？という文です。いいですか？まず私たちが書かないといけないのがですね。というのは何のことです。いいですか？です。で、次はを書きます。というのは物が特定されているときに使われる漢詞のことです。いいですか？です。で、3番目はマガを書きます。マガというのは物が複数あるということを表している言葉です。いいですか？マガです。で、最後に指定語を書きます。いいですか？私たちの文はこれらは何ですかっていう文なので、私たちの指定語はこれらになっています。これというのは糸ですね。ですからここに糸を出します。で、これらはマガ糸です。はい。ですから私たちの文はこうなります。ang, mga, ito。ang, mga, ito です。いいですか？もう一回発音します。ang, mga, ito です。ang, mga, ito。これらは何ですかっていう意味です。簡単ですね。はい、では2番の例文に行きたいと思います。それらは何ですか？それらは何ですかという疑問文です。はい、まずは自分でやってみてください。この文型に沿ってこの文を訳してみましょう。まずはここに書かないといけないのがですね。です。で、次はを書きます。になります。で、次はマガを書きます。なぜマガを書くかというと、私たちの疑問文は複数形だからです。いいですか？で、その次は指定語を書きます。それらは何ですか？それらは何ですかという文なので、この文の指定語はそれになりますね。で、それらなので、マガ、それになります。それっていうのは、フィリピン語で言うと、イアンです。イアン。いいですか？ですから、ここに書くのはイアンです。それで、私たちの文はこうなります。ang, mga, iyan。ang, mga, iyan。ang, mga, iyan です。いいですか？ang mga iyan。ang mga iyan。日本語で言うと、それらは何ですかっていう意味になります。はい、では最後の例文に行きたいと思います。あれらは何ですか？あれらは何ですかっていう疑問文です。多分これはとても簡単に作れます。1と2も作れたので3も簡単に作れると思います。いいですか？あれらは何ですか？まず最初書かないといけないのがですね。です。で、次はこの文型に沿って書かないといけないので2番目に書くのはです。です。ですか？で、この文の指定語は何でしょう？あれですね。あれっていうのはイオンのことです。イオン。で、この文は複数形になるので、あれじゃなくてあれらになっています。あれらというのはフィリピン語で言うとマガイオンになります。いいですか？マガイオンです。ですから私たちの文はこうなります。ang, mga iyon。ang, mga iyon。ang mga iyonです。ang mga iyonというのは日本語で言うとあれらは何ですかっていうことです。簡単ですね。最後にクイズのようなものを準備しました。マヤは糸、イアン、イオンっていう質問をするので、
前回習った文型を使って私の質問に答えてみてください。いいですか？はい、では始めましょう。1番、あの糸、あの糸、あの糸です。答えは、それはラジオです。それはラジオです。フィリピン語で言うと、ラジオヤン。ラジオヤンです。当てましたか？ 2 番、あのイヤン。あのイヤン。あのイヤン。答えは、これは鏡です。これは鏡です。フィリピン語で言うと、サラミン糸。サラミン糸です。3番目、あのイオン。あのイオン。あのイオン。答えは、あれはテレビです。あれはテレビです。フィリピン語で言うと、テレビションイオン。テレビションイオンです。4番目、ano ang mga ito? Ano ang mga ito? いいですか？ Ano ang mga ito? 答えは、それらはカーテンです。それらはカーテンです。フィリピン語で言うと、mga cortina yan. Mga cortina yan です。2番、ano ang mga iyan? Ano ang mga iyan? Ano ang mga iyan? 答えは、これらは枕です。これらは枕です。フィリピン語で言うと、mga unan ito. Mga unan ito. Mga unan ito です。で、最後、6番目。Ano ang mga iyon? Ano ang mga iyon? Ano ang mga iyon です。答えは、あれらはお皿です。あれらはお皿です。っていう答えです。フィリピン語で言うと、mga plato iyon. Mga plato iyon. Mga plato iyon です。クイズはどうでしたか？簡単でしたか？難しかったですか？何点取りましたか？はい、では今日のレッスンはこれで終わりたいと思います。質問とか他に習いたいこととかがあれば、ぜひ下のコメントのボックスに書いてくださいね。はい、ではmaraming salamat po. Paalam.